鍵盤の調整を行います。通常このように鍵盤は鍵盤の自重によって何の抵抗もなく下に落ちるんですけれども、調整されていないとこのように上がったままの状態になってしまいます。また左右の遊びも必要ですが、このように遊びもありません。調整方法としましては、このバランスの穴ですね、バランスキーピングと呼ばれるんですけれども、この穴のところを工具によって少し広げ、この、フロントブッシングクロス、これが膨らんでおりますので、このように少しおろしてやります。このバランスプッシングクロスも同様に少し殺します。もう少しですね。やりすぎると遊びが大きくなりすぎてもいけません。Thank you.